れたな。少し休むか。あれ？いつの間にスメラギ寮に来たんだ。ユイト、カゲロウが訓練施設で模擬戦やるってよ。俺らも参加しようぜ。わかった、すぐ行くよ。なんでここにいるんだろう。後で兄さんに相談してみようかな。まだ頭がぼーっとしてる。訓練施設って海抜軍本部の中だったよな。これで全員揃ったな。スリーマンセルの模擬戦やるぞ。ルールは簡単。フィールドに一つだけ設置されたフラッグを手に入れてゴールしたチームが優勝。優勝チームには俺様がポケットマネーで用意した豪華な商品が待ってるぜ。おお、やったぜ。半分けはどうする。カゲロウ発案、つぐみちゃん作成のくじ引きで決めようぜ。同じ色のこよりを引いたやつが同じ班な。ふん、さっさと選ぶぞ。半分け決定。二人ともよろしく。お姉ちゃんと別の班か。やったー。ナギ、ゲンマ、ナオミに傷一つでもつけたら承知しないわよ。あ、おう。心配するな。俺の超能力は防御に特化してる。つぐみちゃん、お互い頑張ろうぜ。うん。はっ、お前と組むことになるとはな。カラスが群がるその腕前見せてもらおうか。なんだこいつ。うん、知っていると思うが、僕はスカウト組の師伝。超能力は瀬戸さんと同じ放電だ。僕の足を引っ張るなよ。努力するよ。それじゃ始めるわよ。班長は当然僕で構わないな。意義あり。なんだ、アダルトのお前が班長になるとでも言うのか。紫伝くんよ、お前さん人間性が今3つほどリーダー向きじゃないのよね。な、僕をバカにするつもりか。ほらほら、そういうところ。今回の班長は穏やかなユイトくんがいいと思います。え、俺ですか。構いませんけど。ユイト君もそんな堅苦しい話し方はやめようぜ。よろしく班長。スメラギのお坊ちゃまめ、さぞかし命令慣れしているんだろうな。なんだよその言い方は。何シデン、お前ユイトのことやっかんでるの。だ
誰がそんな低俗な。ああ、そういやお前今年の配置外で生徒隊を希望してたんだっけ。残念だったな、憧れの瀬戸隊長がお前を選んでくれなくて。うるさい、さっさと始めるぞ。仲良くやっていこうよ。笑顔あるところに幸せありってバッキーちゃんも言ってるし。バッキーちゃんねえ、こいつはいいや。試練、笑顔だぜ笑顔。無駄話をしていないでさっさと行け。よし、とりあえず周囲を警戒しつつフラッグを探そう。作り物だぜ。俺の体は本物だよな。力を貸してくれ。ユイド、僕の力が必要だろう。
おい、あったぞ。フラッグだ。でも、ここは通れないな。他の道を探そう。力を貸してくれ。やるじゃねえか。厳しいな。カイルとしない。やった。お、敵が珍しいものを落としたみたいだ。この調子で行こう。来い。まだ残ってんのかよ。これってかなりレアものじゃないか。やっ、これで、やっ、よし、当たるか。あーっと、認めない。電気を使った攻撃は要警戒だ。感電しちまうと動けなくなるからな。物資反応があるみたいだな。
本当にこっちでいいのか？リーダーなら当然死刑くらい頭に入ってるんだろう。いいから黙ってついてこいって。かまってちゃん、まあ方向は合ってるはずだから進んでみよう。狙えるぞ。かわせてくれ。俺がやる。やっ
んと決めてくれよ。行くぞ。あるみたいだな。本当に大したことないな。え、何が？超能力のステータスは低いし、戦い方も素人同然。なんで瀬戸さんもカレン連隊長もこんな奴を贔屓するんだ。うーわー、シデン君よ、お前さんがリーダーに選ばれない理由ってそういうところじゃねえの？うるさい。僕は別にリーダーになりたいわけじゃない。僕より劣る奴の命令を聞きたくないだけだ。人間性は劣ってると思うけど。黙れアダルト。おいユイト、この先気をつけろよ。僕が班長ならゴール近くの死角で待機する。どういうことだ？つまりフラッグを探し回るよりゴール前で奪い取った方が効率がいいってわけだ。ああ、そういうことか。でも訓練なんだし。おっと、おいでなさったぜ、重ねたちだ。やっぱりな、重ねならこう来ると思っていた。迎え撃つぞ。悪いが、俺はこっちの敵の相手で手いっぱいだ。重ねは頼んだぜ、ユイと班長。同じくだ、僕も手伝えない。班長なら班長らしく自分で何とかするんだな。まずいな。危なかったな。これでよし。まだ戦える。危なかったな。こいつで。
える。こい。そらくん。重ねってばマジ強え。入隊したばかりとは思えないな。大した腕前だ。やっぱり重ねちゃんはすごいな。く、相手を舐めすぎたか。へえ、噂通りだな。重ねランドールの実力は。重ね、さすがだね。いえ、今回はつぐみと花火の力が大きいわ。あなたの班は仲間との連携に問題があっただけで、やっぱりあなたの力自体は評価できると思う。ありがとう、カサネ。別に褒めてはいないけれど。そう。ユイトって変よね。私、何か面白いことを言った？カサネの方が変だと思うけどな。父さんからメッセージ。海抜軍への正式入隊おめでとう。カイトから話は聞いている。やはりお前の海抜軍入りには反対だが、怪我だけはしないようにな。海抜軍の一員ともなればお前も一人前だ。これを機に家のことや亡くなったお母さんのことも話しておきたい。カイトも誘って今度一緒に食事でもしよう。こちらのスケジュールが調整できたらまた連絡する。ユイト、どうかした？ああ、いや、珍しく親父からメッセージが来たんだ。そう。それじゃあ解散しますか。みんな参加してくれてありがとな。カゲロウ、珍しい。お、何か？カゲロウ、訓練嫌いでしょ？せっかく新人が来たんだからかっこいいところ見せたかったんだよ。今年はまた一段と可愛い女の子が多いからな。クジもズルしてた。新人くんと組んで腕前を見てみたかったんだって。やっぱり訓練の前に
いつの間にかスメラギ寮に移動していたことが気になる。もう一度スメラギ寮に行ってみよう。何か思い出すかもしれない。あの時、俺、なんでここに来たんだろう。全く覚えてない。やっぱり、兄さんに相談するか。ユイト、出撃命令だ。怪異の大発生を確認。場所は配置下軌道。急いで現地に向かってくれ。わかった。ナギは？すでに配置下軌道へ向かった。そうか。ありがとう。すぐ追いかけるよ。仕方ないな。兄さんにはまた後で連絡しよう。瀬戸正太、全員合流しました。よし、みんな、渡るから聞いているな。この配置下軌道に怪異が大量発生しているらしい。断絶の帯がかなり低空まで下がっていて、空調から地下にも入り込んでいるようだ。今さら説明するまでもないだろうが、新人もいることだし、ここで断絶の帯に関して確認しておこう。断絶の帯とは何だ、ナギ。はい、断絶の春によって発生したと思われる異常現象です。その通り。地球の成層圏付近に滞留し、地球全体を覆い尽くしている。怪異は断絶の帯で誕生し、地表に降りてくることが観測されているから、断絶の帯が濃い場所には近寄るな。どこから怪異が現れてもおかしくない。また断絶の帯には通信機能を遮断してしまう性質がある。もしそうなったら、渡るのテレパシーだけが頼りだ。通信装置を使わないテレパシーだと、俺が一方的に話しかけるしかできないからな。通信装置の機能が維持されるように祈っててくれ。というわけだ。
みんな十分気をつけろよ。はい。今作戦は第一連隊第七および第八中隊、第二連隊第一および第二中隊の合同作戦となる。最近ではかなりの大規模編成だな。勝手な行動は慎めよ。特に影狼。俺名指しかよ隊長。まあそんなにむくれるな。第1班は俺と凪と花火、第2班は影狼とつぐみとゆいとだ。瀬戸正体は先発する第2中隊を追う形で前進、ポイントアルファへ向かう。了解。はい。全てだったよな。よろしく、つぐみ。よろしく。よろしく、かげろ。要警戒だ。感電しちまうと動けなくなるからな。この調子で行こう。
技貫け。ありがたくもらっておこう。そら、よし。敵が珍しいものを落としたみたいだ。あいつ、地中に潜っちまったな。でもこっちも姿を消せばまた出てくるはずだ。弱点発見だな。こいつだ。ライブ行くぞ。まずいな。
聞いてる。今の場所が弱点か。やるじゃねえの。